電話そんな4時5時とかかけてこないじゃないですか。普通かけないですね。はい。まあ、当時、よくそういう裏社会のめんどくさいところを取材してる時は、LINE とかそんな発達してなかったんで、やっぱりまあ、ショートメッセージとか、その辺が多かったんですけども、でも、電話もね、当然あるわけで、それで、朝4時5時にかかってくると、絶対厄介な電話だろうなと思いながら、でも出ないっていう選択肢はないから、出るんですよ。で大抵が、まあ、薬物でちょっとぶっ飛んだ状態になってる方が、うわーって言ってこう、喋ってくる。明け方ですもんね。怒りか、よくわからない怒りをぶつけてくれるだったらまだいいんですけど、何かで疑ってるんですよ、ずっと僕を。どういうことですか？よくわからないんですよ。なんか知んないけど、何かスイッチが入って僕が何かをしてるっていうふうに思い込んで連絡してくるんで、対応のしようがないんです。そうですよね。下手に謝っちゃったらしょうがないから、ずっとのらりくらり電話しなきゃいけないんです。で、いつの間にか、2、3時間経ってるみたいな。大変。あれ地味に、これ多分ね、何が怖いのと思うかもしれないですけど、自分の身に置き換えてみたら、わかると思いますけど、地味にこれ本当に怖いんですよ。時代をとにかく踏まないように、細心の注意で相手と会話をし続ける2時間、3時間ってめちゃめちゃメンタルやられますよね。しかも朝4時ですよ。嫌じゃないですか。もう決めつけてくるわけですもんね。はい、お前これやってんだろ、裏でこそこそやってんだろとかね。しかもそれが相手がまともな精神状態だったらいいんですけど、ちょっとこう飛んじゃってる状態だから。会話にならないですもんね。はい、会話にならない状態でずっと叫ばれたりとかしながら、何言ってんだろう、何言ってるんですか、何言ってるんですかとか言ってても、いやいや、ちょっとそれわからないですね、とか、こっちもだから、相手の言ってること分かっちゃったとは言わないんですよ。分かんないっすわ、みたいな感じで、もっと丁寧に言いますよ。ちょっと分からないですね、それは。ここで分かんないわ、貴様とか言われて、分かんないですね、ってずっとやってるんですよ。すごい、まずなんか面白いなと思ったのが、いろんな現場行ったわけじゃないですか。はい、その現場で起こった話じゃなくって、朝方かかってくる電話が怖いっていう。なんかそれやっぱりもうならではの話ですよね。そうなんですよ。だから電話、今でも電話出るの嫌いなんですよ。恐怖症になっちゃいますよね。だから、電話かかってくると、本当嫌なんですよね。いろんなことが。じゃあ日中でもまあ出る、日中とかまあ出ますけど、変な時間にかかってくるのはとにかく取らないとかなっちゃいましたね、癖として、ね。ちょっと面白かったです。まず思いもよらない話でしたけども。その流れで言うと、はい、やっぱりとはいえもう示しがつかなくなって、まあ、飛んでる人はともかく、本当に怒ってくる人たちもいるわけですよ。で、問題は、こっちがやらかしてる場合はしょうがないです。はい。何かしら取り込みたいっていうか、自分たちの側に僕とかを入れたいという時に難癖つけて謝らせる時があるんです。どういうことですか？謝れと。お前ちょっとこれ、お前がミスったんだ。みたいな感じで詰められるわけですよ。でも、僕、結構大きめなトラブルじゃないけど、謝罪をしなきゃいけない流れになったことがあって、それ僕じゃないんですよ。僕がやらかしたわけじゃなくて、僕と一緒に仕事してた人がやらかしたんです。で、この人がちょっと謝りに行かなきゃいけないと。一人で行くのは怖いと。相手の方は、ちょっとこう、とかじゃないんですけど、その筋の感じのちょっと怖い方に謝りに行かなきゃいけない。一人じゃ怖い。一緒に行ってくれ。面識もあるし、わかりましたって。一緒に行きます。で、その人がまずこう入ったら、呼ばれた場所が、SM クラブだったんです。怖い。なんだと思って、で、あの人そういう趣味だったっけと。わかんない。どうしようと思って。でも入っていって。はい、で、そのやらかしたやつは、まず真っ先に、こう、すいませんでした。謝りに行った。謝るのにさ、なんで服着てんのって言われて、ってそいつもなって、脱いで、すいませんでしたって。謝った。ちょっと頭高いんじゃないって言われて、座って土下座して、すいませんでした。なったんですよ。で、俺それ見てて、やべえな、これ、と思って。ちょっとこれで収まりつくのかなと思ってて、その後、来ないよなと思ってたけど、その方は俺をチラッと見て、一蓮托生だよねって言われて、ってなるじゃないですか。もう弾けないですよね。そうですね。わかりました。でもここは弾いたら負けだと思って、さっと一気に脱いで、さっと土下座スタイルに入って、本当にこの度はご迷惑をおかけして申し訳ありませんでした。巻き込まれるとかじゃなくても、ここはもうパツッとやった方がいい。はいはい。やったんですよ。
で、もう僕何にも関係ないっていうか、何にもっていうかもう本当に僕が悪いわけじゃ謝る。そしたら、ちょっと待って、つって。後ろからなんか人を気配がするんです。なんだろうと思ったら、女王様が出てきて、SM クラブだから、僕は土下座、ずっと土下座したままですよ。あげろって言われて、なんか空気がまだ変わってないから、女王様出てきて僕にずっとろうそく垂らすんです。それ熱いやつですか？これが熱かったらリアクションできるじゃないですか。SM 用のやつって低温ろうそくだからそんなに熱くないんですよ。そうなんですね。僕特に肉が熱いからそんな感じなくてずっとだから耐えてるようになっちゃって、それで根性あるじゃんみたいな言うされるみたいな。だからこれがそんなに熱くないって気づかれる前に早く帰りてえと思って。確かにこれ熱くねえじゃないかお前ってなったらね。なったらね危ないじゃないですか。まあそれでまあちょっとお開きになって。飲みに行って、まあっていう感じです。ちなみにやらかしてしまったって、まあ言える範囲でいいんですけども、どういうことやっちゃってそこまで謝ることになったんですか？ちょっとした約束の行き違いみたいな感じですね。この日にこういうことをするっていうのをこうミスってしまって、その日の約束を飛ばしちゃってみたいなのが何回か重なったみたいです。まあまあよくないですけど、でもまあね、ちょっとこう怖い現場ですよね。それはちょっとピリピリしましたね。もうね、なんかね、その方もそうですけど、ある程度こう話のわかる人たちだといいんですよ。正直それは僕もビビりすぎたなと思って、だって何も悪いことしてないんだから、正直に言ってスッと謝ればいいじゃんって。しかも謝るときに足りないって言うんだったらもう余興としてそれぐらいやりますよみたいな感じで面白くして言っちゃえばよかったのになと後になると思うんですよ。というのもやっぱ裏社会の人たちというか、とかそういうちゃんとした組織できちんとやってる人たちって話通じるんですよ、意外と。まあとある地方の大きな団体を僕はちょっと取材しなきゃいけなくて行ったことがあるんですけど、まあなんて伝統のある、しかもその戦闘力も資金力もある組なんですよね。そこの本部に取材しに行くことになって、でその時ね、僕街のチンピラとかちょっとやってますみたいな人のインタビューとか話は聞いたことあるけど、そういう地方都市のそういうね本部とか取材したことないから、どうしようと思って正面切って頼んだんですよね。取材させてほしいんですけど、意外と簡単に OK が出て、ちょっとルートは少し使いました。顧問の弁護士さんとかそう見調べて、そういうところと話をしてつけたりとかしてやったり、いろんなルートから行って、で割とだから真正面から行った感じだったんですよ。で取材行きますって言ったら、もう入り口からその会議室まで黒スーツピャー並んで、もうみんなピシッとなってこう「ささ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 パパパパパ」ってなって、お出迎えなわけですね。そこパーッと通ってって取材するんですけど、でもう部屋着いたらですね、もうテーブルがピッカピカで、もう床にゴミなんて一個も落ちてなくて、でその取材相手の幹部の方にこう「すごい掃除行き届いてますね」って言ったら「朝から4回しとるからね掃除」って言われてその時1時ですよ、お昼の。朝から4回ってこれ笑うとこなのか本当なのか分かんないじゃないですか。確かにもう難しいな。すっごい笑いづらいなと思って。ってやってました。その中でにこやかにね。にこやかに。とにかく笑顔でみたいな感じでやってて。で、もうでも、本当に、まあ緊張感はあったけど、ちゃんと取材、きちんと話をしてくれて、それはそれでよかったんですよ。怖いっていうか、すごいなと思ったのは、もう、その時に、僕も取材で行ってるから、編集者も同行してるんですけど、編集者はちょっと若い子で、あんまりね、なんてそういう人は全然慣れてなくて、ガッチガチになってるんですよ。で、お茶とお菓子が出てたんですけど、もう全然手つけなくて、その幹部の方は気になったんでしょうね。インタビューを中断してこうクッとなって、若い方にはお茶と和菓子は合わんかねって言ったんですよ。その瞬間編集のやつがガチって固まった瞬間、後ろからさっと手が伸びてきて、なんだと思ったら、一瞬でお茶と和菓子がケーキとコーヒーに変わりました。
それで出てきた時、僕は普通にもう、むしろ後でネタにしたいから、どんなのが出てきたんだ。その子は、すごいそういうお茶菓子とかお茶とかこだわってるところっていうのはちょっと聞いてたんで。あ、そうなんですね。はい。だから、そういう意味でも食べておきたかったってなるから、僕は割とパクパク食ってたんですよ。で、その編集のやつですよ。ケーキ出された瞬間に、すごい勢いで食べまあそうなりますよね。もう笑っちゃうけども気持ちわかるな。気持ちわかりますよね。でも本当に、まあ、人のそれぞれに対する捉え方はありますけど、その客人というか、来た人に対するもてなしだとか、そうですよね、ちゃんと正面切って取材をした時にきちんと返してくれるとか、その辺のルールややり取りっていうのはむしろちゃんとしてます。もちろんそれを逸脱した部分っていうのはあるし、犯罪行為に走ってすごい世の中の迷惑になることもあるけれども、ちゃんとそういうふうにやれる部分っていうのもあるから、だからこそ、ルールを外れなければ、そんなに、まっとうにこっちが生きて、まっとうにこう接してる時は、怖がる必要はないなとは思ったんですよね。まあ、ちなみにおまけなんですけど、はい、その時に、本部の事務所を出てきて、ちょっと外の写真を撮ろうとしたら、まあ、組員の方バーっていたんですけど、客人が写真撮るぞーって言った瞬間に、もうババババババッと両端の壁まで寄ってくれて誰もいない状態で。本当はうろうろしてる状態撮りたかったんですけど、まあそれをやっと思いながら。だからまあそういうのも含めて、もう本当にもてなそうっていう、客人をしっかりっていうお掃除も含めてですよね。はい。もう本当そうでした。でもその時、一番怖かったのは、そのことじゃないんです。その後、取材終わったっつってこう、着られないスーツとか着ていったから、こう、ネクタイ緩めながら歩いて行ったんですよ。まあ、ちなみに帰る時に、駅まで送りましょうかって言われたんですけど、丁重にお断りしましたけど、それは。国産高級車でダーンに行かれたらね、その駅で、地方の駅ですから目立ってしょうがない。いやいや、つって、で、ちょっと、結構離れた場所に、レンタカー止めてたんで、そこまで、歩いて戻る。で、ワンブロックかな、結構離れて行ったら、突然車が、ギャーッと俺のとこ来て、なんだと思ったら、ビーってあって、警察ですって言われて。なんすか？お宅、マスコミ？何？取材？とか言われて。はい。聞いてないんだけどって言われて。警察、出入りするマスコミとかちゃんとチェックしてたんですよ。で、そこで今度逆に、で、それでなんかチラチラ見ながら、向こうが、これ、とかって、とかって言いながら、なんか雑誌の名前とか言っていくわけですよ。ポソポソ独り言で。それ逆に俺が気になっちゃって、ちょっと待ってください。来てるんですかとか俺の方が気になっちゃって。さあ向こうもなんかちょっとやべえなみたいになって、まあいいよ、取材だったらいいよ、取材だったらって。名刺あるとか言って、はい、みたいな。とにかくそれでもう、警察もだから出入りチェックしてるし、まあそういうところってそうなんだなと思って、もうでもまあいい体験したわと思って、さらにもう歩いていこうとしたら、ブルブルって携帯になって、パッて出るじゃないですか。さっきまで取材してたこの、幹部の方が「今警察に捕まってたね」とか言われて「もうみんな見てんのかよ」と思って。すげえ全部監視されてるというか、はい、全部見られてます。だからその街を出るまで気抜けねえなと思って、変なこともする気もないですけど、とにかく一つ地域の権力というか、そういうところを取材するときはその街を出るまで本当に油断できないんだなっていうのを思いました。面白いけども、そこでだから、いや怖かったなとか、さっきのお菓子さ全然美味しくないよなとか言ってたもんだったら、もうそれもね耳に入ってしまうかもしれないしとか、だから俺それがあったから、その幹部の方に「この町はね美味しいものいっぱいあるからぜひ食べてってください」って言われたメニュー食いましたからね、わざわざ帰る前に。どこで見てるか分かんないからあいつ本当にちゃんとね行ったかどうかと思って「はい」って言ってたけども、口だけのやつじゃないんだっていうふうにね、ちゃんと食べに行きました。いや面白い話ありがとうございました。いやまだまだありますけど、国内編まだありますか？じゃあちょっとこれ僕が島田さんのために案外これあんま外で言えない話なんですけど、ちょっとね僕個人の話じゃなくて、ちょっと取材で知り合った方のお話なんですが、その方はちょっと結構やられて、それで性行為を
するっていうのがお好きな女性だったんです。はい、でその人がなんていうかそういうところから一回やばくてまあ逃げなきゃって思って距離を取ったことがあるんですけど、そのきっかけっていうのがまあ東京のねとある繁華街の中にある、まあビルというかマンションにその時付き合ってた彼氏と言っていいのか、まあそういうを使った行為をする相手の方がいて、でその人のところ行ってそういう行為をしてたらなんかこの部屋には絶対入るなっていう部屋がマンションの中その部屋の中にあって、で何やってんだろうなと思ってでも教えてくんないし、まあ、その筋の方だから、まあ、怖いなと思って入んなかった。で、まあ、本人はそういうプレーをして5万円で帰るを繰り返してる時にある日なんか興が乗ったのか「見てみるかお前」っつって部屋バッと開けられたら、まあ今でこそパソコン等で使ってデータをまあ焼いたりやり取りできますが、ちょっと昔の場合のダビングとかって、まあ、DVD 焼くのだって機械がいっぱい必要だったじゃないですか。それの工場だったんですよ。へー。でその中でまあ我々としてはなんか市販のやつとか無修正のやつとかを焼いてんのかなとか思うじゃないですか。一個見てみるかって見せられたのが明らかに女の子が男たちに最初はもうすっごい勢いで「叫んなよ!」みたいな叫んでるのがどんどん抵抗しなくなってたところに切って入れられてどんどん酩酊していって、でそれをずっとその後その子を無理やりっていうかっていうのをずっと固定したカメラに撮られてるんですよ。で途中で早送りとかそれを見せながら早送りずっとしてて、でその女の子は動かなくなってって男たちが代わる代わるでちょっと休んだりとかしてなんか何にもしてないところで女の子がずっと寝てるの何時間もずっと送って、で途中からその女の子にまたって言うらしいんですけどボンボン打ってて、女の子が顔がパンパンに腫れ出してのを見せられたらしいんですよ。で僕の知り合いの女性はその彼氏に「これやばいよねこの子やったんじゃないの?」みたいな言ったら「聞く?」って言われて「いやいい」っつってでもう他にも何本もあるよって言ってそういうビデオの製造現場だったんです。しかもその人たちの出演している人たちはその人たちの中だってそうなってしまうともちろんその女の子のご家族とか例えばその事件性がもちろん事件として捜査とか入らないですか？まあ年間の行方不明者数考えてください。それで行方不明じゃなくて例えばですけど親元を離れて普通にもう仕事して連絡取らずに真っ当に生きる人もいればそうじゃなくなっていく人たちもいてっていううちの一人と思ったらそうそう見つかんないんですよ。もちろんそういうふうに事件化することもありますけどしないでそういうビデオを作っている集団とかもいるっていうことですね。でもこのビデオ他にもいろんなラインナップがあったらしいんですけど中にはもう完全にそういう方向にやってるやつもあってっていうこれは僕聞いた中でもかなりやばいレベルの話でした。日本の話なんですもんね。はい、割とここに近いですよ。そんなテンション落とさなくてもいいじゃないですか。いやごめんなさいもうそうなんですね。やっぱり知らない世界というか知りたくない世界ですよね。どっちかというとね。だから本当に踏み入れない
そういう世界に興味でもねっていう、はい、ことがす興味ごく大事。本位って一番怖いですね。相手に関心を持ってどうやってもこれは調べるんだっていう、調べて、その出先を考えた上でやってれば、まあ、なんていうかな、変な、向こうから勘ぐられることもないです。僕みたく、発表するっていう前提があれば、向こうは発表されたくないと思えば拒否してくれるから。だから、何やってるのか分かんないっていうのが一番疑われるし、良くないと思うんで、まあ、芯はピシッと一本通した方がいいのかなと思います。そういうのって。